サイゲームス、ウマ娘プリティダービー。少し眠いけど。レースにエントリーするのか。注目の2番人気、4番ウォッカ。素晴らしい雰囲気を感じる私一押しの馬娘ですね。4番人気、5番、注目の2番人気、4番ウォッカ。1番人気に負けず劣らず、いい仕上がりですね。芝の子。中距離戦に自信のある馬娘が集まったこのレース、素晴らしい展開になること間違いなしでしょう。このレース最も人気を集めているのはシンボリルドルフ、1番人気です。3番人気はこの子です。10番、さあ2番人気はこの子ウォッカ。実力は1番人気にも引けを取りません。火花散らすデッドヒートに期待しましょう。各馬娘ゲートに入って体勢整いました。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはシンボリルドルフ、11番、10番。シンボリルドルフ先頭に立つのか。2番手の位置で先頭を伺うのは11番、そしてその後ろから行くのは12番。そのうち並んで3番、5番手に9番。第1コーナー回って第2コーナー、シンボリルドルフ早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手は11番、さらには3番、少し後ろから12番、そして内目をつきましては9番、外から10番、内で1番。大きく離れて動くか。その後3、4マシン開いて5番、外には6番、後方2番手に7番、そして最後方2番。シンボリルドルフ落ち着かない様子。向こう正面に入って先頭はシンボリルドルフ、前から大きく開きました。縦長の展開だ。後方の馬娘が差し返せるのか、気になる開きです。順位を振り返っていきます。先頭は変わらずシンボリルドルフ、続いて11番、魂離れて3番、1番、4番手、差がなく12番、それを見るように9番、外10番、内を回って動くか。2馬身3馬身開いて5番、1馬身差7番、その後ろから6番、2番、最後方からという体勢であります。シンボリルドルフ先頭進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。第4コーナーカーブ、内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。ウォッカ前を狙っているぞ。ウォッカ2番手に来て様子を見守る。400を切りました。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはシンボリルドルフ。ウォッカ食らいついていく。さあ追走、強い先頭はシンボリルドルフ。200を通過、先頭はシンボリルドルフ。変わらないウォッカ、懸命に追い上げるシンボリルドルフ。突き放すシンボリルドルフ、大差で今ゴールイン。圧倒的な実力差を見せつけレースを制した。中距離レースのチーム代表戦を制したのはシンボリルドルフ。勝利のたすきを次へとつなげました。2着にはウォッカ、3着は11番。次の1着は